さあ、始まりました。N5 で、モテ筋肉伝説、シリーズ3。さあ、なんとですね、ヤッコのオイルに続いて、来ました。ゲルザブの、商品提供があったんです。さあ、早速開けてみたいと思います。ですけども、結構もう忙しくてバタバタで、で、伝説に行くためには、今ある仕事を終わらせていかないといけないんですけども。おー、柔らかい。いろんなタイプがあるらしいんですけども、N5 につくんじゃないかというようなものを選んでいただきました。こういう感じですね。はい。こう、うわ、すげえ。何これ。後ろが滑り止めがついてずれないようになってますね。表面をつるっとしてます。で、多分これ、シートを外して、抱きかかえるタイプですね。抱きかかえるタイプ。おお、ちょっとこれを N5 に装着したいと思います。これ相当いいよ。こういうことですよ。こういうこと。ほんで、後ろで、後ろで合体できる？ 強引につけちゃう。ね。つけちゃう。届きました。下届きました。ほらほら、届いた。ここほら。届いた。後ろはいけた。あと前や。前もそれで抱きしめたらいけそうで、抱きしめてるから。おお、いいじゃない、いいじゃない。ゲルザブつきました。ゲルザブつきました。これでちょっと試走してみたいと思います。はい、N5。ちょっと伝説に行く前に、明日雨なんで、ちょっと今日しか試験的に走れないんで、まずこのゲルザブの調子、それと、USB とかこの電源関係がこの辺いっぱいついてるんで、ここら辺がなんか邪魔しないか。あとフロントの空気圧も、本当にちゃんと空気が抜けないのかのチェックもしていきます。おっと、オンしない。エンジンかかれへんかな。え？なんで？エンジン動かれへん。ちょっと待って、何が開く？オンやんな。怖っ。来た。ふう、分かった。チョークは引いてないから、ちょっと調子を見ようっていうことで、とりあえず今、スタジオに行こうとしてます。スタジオに行こうとしてます。いろいろね、調整しなあかんところが。まずね、うるさいですね。これノーマルなんですけどね。でね、今1個分かったことあります。ゲルザブで1個分かったこともあります。これね、ゲルザブね、もうちょっと前に、なんやったら反対にした方がいいかも。NSR のお尻で一番しんどいとこって言うと、これはあれですね、実は前の方ですね。後ろの方が今手厚くゲルザブしてるんですけど、もっと前目の方に来ないと、お尻、いや、まあ、さ、あるかないかで言ったら全然ある方が楽なんですけど、どんだけせんべいやねんって、もともとがね、っていう感じはありますね。だから、お尻のこの当たってふかふか吸収してしたいところにちゃんと当たってない気がするな。もうちょっと前目につけた方がいいと思う、ゲルザボ。もっと前だね、ゲルザボ。おいおいおい、ごめんで済まへん。信号無視して突っ込んでくると、あれでごめんって言われてもさ。
さあ、バイクワールドです。今回ですね、今回旅に行くためにいろいろ買ってきました。まず、防水用の靴、ね、RS タイチ、防水用の靴、夏用のグローブ、そして、ゲル対策の N5 のグリップ、レインカバー、レインカバーで、レインスーツですね、レインスーツ、レインスーツで、完全防水の、なんだ、完全防水のバッグ、はい、これ買いました。はい、結構しました。でも今からパフォーマンスして取り返したいと思います。ガスさんチャンネル始まりました。ガスさんチャンネルです。今日は今どこにいるかって、そう、今からワイズファクトリーへ突撃したいと思います。それじゃあレッツゴー。あ、これ。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーっていうの。え、あ、どうもお疲れ様です。どうもお世話になってます。お世話になってます。どうもどうも。今日誕生日じゃないんですか。え、はい、ボケました。そう、大丈夫ですか、滑ってないですか、カッサ今の。あれ、今車は、それでいいんです。はい、効果音入れたら、あはははは、大丈夫です。あ、今、裏の方行かれたかな。もう、大体においてね、普通に登場することに飽きてきたんです。あれ、いや、だからほんまタワさん乗せていこうと思ってたのに、気がついたらいなかったから。